1番線に東駅始発烏山線直通普通烏山行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この列車は4両です。ホームの上の寄りには止まりません。お客様には大変ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。上子烏山1号につきましては本日全期間ブラインドを避けて運転させていただきます。そのため座らないお客様に関しましては指定席券を全額で払い戻しさせていただきます。お客様にはご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございませんが、運転の影響でございますので、ご了承いただければと思います。本日もご利用いただきましてありがとうございます。薄いブラインドかかるからちょっとしか見えないんだ。から解放するわけ。お待たせいたしました。本日は風っ子烏山号をご利用いただきましてありがとうございます。ただいま宇都宮駅大船国道に発車いたしました。これより岡本、甲子園市、下野原岡、新田、河野山、大金、小花、滝、終点烏山順に停車をしてまいります。到着時10時17分。10時33分、大金10時47分、終点烏山12時7分に到着をいたします。4両で運転中、鉄道が4号車から3号車、2号車、最後1号車の順にございます。1号車と4号車は自由席、お手持ちの切符、定期券、回数券、等などでそのままご利用いただけます。
した。指定席に関しましては全額入金で払い戻しをさせていただきます。お客様には大変ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。なお、本社口で本社口からカペッコ車両への移動を予定しておりましたが、中止の場合、本社口にてご乗車いただきますようお願い申し上げます。お楽しみにされていましたお客様には大変申し訳ございませんが、ご理解をお願い申し上げます。次は列車降りた方の向かい側の2番線から10時22分宇都宮駅です。本日は雨のため出かけ不法の中止となりまして、大変ご利用のお客様にはご迷惑をおかけいたしました。申し訳ございません。そんなしかできない。